今回はなんと18年間ご利用になられているレカロシート AM19 シリーズの STDC という運転席側にご利用になられているシートがさすがに乗り降りをする際に座面サイドサポートのクロスのいわゆる巻き上がりが起きましたので、一旦シートを取り外しての修理を行った際の簡単なショートビデオでございます。